こんにちは、ゆっくり R35 です。今回は、検証動画です。それは、GT-R です。私の愛車となってる、車の1台なんです。そして、GT-R R35 は、その車の名前から、取ったのがゆっくり R35 なんですが、まあそれは、さておき、それが、おかしいのに気づきました。最初は、気づいていませんでしたが、気がついたら、もう、びっくりしました。何も変わっていないというのは、普通に感じられますよね。でも、マフラーを見てください。普通なら、左右に分かれて、2つあるマフラーが、1つで、両方マフラーがナンバープレートの左下にあるのです。これは、バグなのかはわかりません。それに、1本の動画に、神業をお見せした中で続きがあって、それを見たのですが、それの続きをお見せします。それではもう一度、今度はスローでいきます。ここに注目です。音を確認してみてください。もう、お分かりでしょうが、ハックカー音、要するにチートカー音があったのです。しかも、1速であの音です。僕は、その音を聞きびっくりしました。まさかハックカーの音を持っているなんて、でもよくわからないので、教えてください。偶然、その音に設定してあったのか、それとも、その車が、ハックカーに設定されられてた、か、教えてください。僕はハックカーを作ったことがないのでよくわからないのですが、どうなんでしょう。一応この車は880馬力なのですが、何なのかはわかりません。私は、この愛車のせいにはしたくないので、多分ターボのせいなのかと思いました。でも今は今なのでしょうがないですかね。では、短かったですが、検証動画は終わります。